こんにちは。今回はジャパンモビリティショーで展示されていたクラウンスポーツについて、調査してきたことをお伝えしていこうと思います。心の底からかっこいいと思ったので、クラウンに出会えて幸せでした。それでは行きます。Now loading。まず、簡単にクラウンスポーツの紹介ですが、2023年11月時点で限定予約のみで、SUV チックなスポーツカーとしての発売のようです。クラウンスポーツ自体かっこいいですが、希少性が高く、注目されやすいのも魅力的です。有名なミーパーキングさんやワンソクさんも先行予約しているようですね。HEV でのグレードはスポート Z と呼ばれる1グレードのみですが、クラウンスポーツは、プラグインハイブリッドの最新モデルも計画されています。EV 同様に充電できるタイプということです。ということで、今回は PHEV のクラウンスポーツを紹介していきます。では、一緒に外装から見ていきましょう。まず、フロントフェイスですが、4つ目の LED ランプが印象的ですね。この外観を見ただけで購入したくなります。シャフク灯、デイライト、方向指示灯などで使われるようです。申し訳ないですが、遊戯王のオシリスの天空竜に見えるのは私だけ？そのうち、サンダーフォース使ってきそうだわ。そんな迫力満点なデイライトに惹かれている人は多いと思うので、そのうち、この造形は流行りそうですね。そして、その4つ目 LED ライトの下には、バイビーム LED ヘッドランプがついています。1灯でロービームとハイビームを使い分けられるということで、カローラなどにも搭載されている技術です。ブラック塗装で奥行き感を出しています。フロントグリルは、アッパーとロアで分けています。アッパーはブラック塗装ですが、開口広めで、目立ちにくくすることで LED ライトがより目立ちますね。運転支援用のレーダーはこちらです。ほとんど見えない、見せないそんなこだわりのある作りでした。ロアは無塗装でメッシュ柄ですが、そのおかげかロアのスカートの塗装が目立ちますね。よく見ると、ここは牽引用の穴を隠すための樹脂パーツでしょうか。では、サイドから見ていきます。ボディカラーは、ブラック&エモーショナルレッド3と呼ばれるボディカラーです。ランボルギーニ意識のスポーティーさアピールのレッド塗装での展示のようです。フロントフェンダーパネルからドアにかけて、ステンレス色のデカールがありますが、メーカーオプションとのことです。躍動感が出ますね。このデカールについてですが、石ころのチッピングで剥げたら、専用塗装だから修理費用高くなってどうかなと思いました。この車には絶対ドアパンチしてはいけないですね。リアフェンダーパネルにも同じ塗装が施されていました。展示車両としてはかっこいいなぁ。ちなみに、HEV のボディカラーランキング上位3位までを紹介すると、1位はプレシャスホワイトパール、2位は、ツートンカラーであるブラック×プレシャルホワイトパールです。そして、3位はブラック。ブラックについては追加費用0円。個人的には、高くつくけどランキング3位のツートンカラーがかっこいいかな。そして、ツートーンのエモーショナルレッドです。カラーデザイン担当の小林さん曰く、ワクワクドキドキしながら作りましたとのことで、私もこのボディカラーにワクワクしてしまっています。また、外装に関しては、ルーフのラインがスポーツ意識ですね。このままだと少し見づらいと思うので、こんな感じでルーフの造形を見やすくします。リアのルーフの造形ですが、やや低くなっていて、空気の剥離を抑制して、空力性能を少しでも高めようとしています。スポーツ仕様ということで、あまり気にかけていなかったのですが、頭の位置がこの辺りになるので、リアに乗り込むおじさんの多くが、狭いとコメントしていましたね。SUV 気分で乗り込むと、ちょっと狭い気もしなくはなかったです。ただ、一応スポーツ仕様なので、個人的には許容できるレベルだと思いました。それにしてもこのルーフのブラック塗装たまらないですね。ツートーンで欲しい。タイヤ周りですが、ブラック塗装された樹脂部品が組み込まれていますね。SUV だとタイヤを大きく見せるために、ブラックの樹脂部品をつけることが多いですが、塗装されていないと紫外線の影響を受けて、白く変色するため、抜かりない外観設計で嬉しいです。タイヤはマットブラックですが、専用塗装です。HEV の標準はグロスブラック塗装なので、PHEV の標準も艶のあるグロスブラックかもしれません。タイヤは、ミシュラン製で、サイズは21インチ、扁平率45、タイヤ幅 235mm でした。ブレーキキャリパーは、外装色に合わせて赤色ですが、他の外装色の場合はどうなるのでしょうかね。外装色は、赤か黒が統一感出そう。リセール性も考えると、ブラックかな。中央のクラウンロゴもかっこいいですが、ホイールはマット調でした。リアタイヤについてですが、このクラウンスポーツには、
DRS ダイナミックリアステアリングがついていて、車速に応じて、後輪の向きを前輪と逆向きに制御することができ、より旋回しやすくなっているようです。SUV でも小回りが利きやすいということです。そして、リアですね。エクステリアデザイン担当の小南さん曰く、誰もが振り返る超セクシーな後ろ姿の車を目指しましたとのことです。いやいやいや、これは振り返りますよ。特に印象的なのが、リアフェンダーパネルですね。ワイドな作りで、くびれのインパクトが強いです。このくびれのことをセクシーと呼んでいるんですよね。ランプ位置も配置を下げて、低重心感を表現しています。CROWN の文字は中央に目立つように配置されていますが、もっと強調してもセクシーですね。LED リアコンビネーションランプに近づいてみます。4眼ランプで、フロントの4眼と合わせているように思います。LED 周りのブラックのおかげで際立ちますね。LED ランプとボディの面が少し段差になっていましたが、ここも面高さが同じになると、シームレスでいいですね。近くで見ると惚れる。これがリアのトヨタロゴです。トヨタロゴつけないといけないから、仕方なくつけた感がありますね。周りで見ていた人も、このロゴの小ささに驚いていました。リアフェンダー下に、空力用の穴が開いているのかと思いましたが、これはフェイクでした。ブラック塗装で穴っぽくしていて、これによってスポーティーさを表現しているということですね。改めて全体を見てみると、リアバンパーも縦方向に大きいですね。リアコンビネーションランプの付近とリアバンパーのブラックですが、ピアノブラック調ということで、塗装していないみたいです。塗装作業時に発生する CO2 排出を抑え、カーボンニュートラルへ貢献しつつ、高品質に作っていますね。光の反射のせいなのか、リアバンパーは白っぽく見えますが、リアコンビネーションランプ周りのブラックと同じ作りなので、多分気のせい。ちなみに、PHEV でプラグインハイブリッド車です。左側が給油口で、そして、右側には急速充電と普通充電がついています。満充電で100キロほど走行できるようですね。EV 車のオーナーの目線が痛いかもしれないですが、充電する権利はあると思うので、充電インフラがより普及していくことを祈りましょう。充電料金がもっと安ければ嬉しいなぁ。続いて、ラゲッジスペースを見ていきます。容量は HEV で397リットルで、一般荷室幅は987ミリです。この車両は、PHEV ですが、HEV と荷室容量は同等のようです。ゴルフバッグ4つ収納できるレベルです。ラゲッジルームの下回りを見てみます。ラゲッジボードは裏面が樹脂層で、頑丈な作りになっていました。水の染み込みも防止できそう。そして、応急キット用の発泡スチロールですね。近くのおじさんがさらに下回りを見ていたので、一緒に見ていましたが、転送の部品があり、スペアタイヤを置くようなスペースではなさそうです。スペアタイヤ仕様を選ぶと、このエリアの構造が変わり、荷室容量は346リットルに減るようです。後から分かったんだけど、ここにフック付きロープが付いていて、フックをバックドア開口部の上端またはリアシートのヘッドレストに引っ掛けると、ラゲッジボードを開けたまま固定できるみたいです。このフックがあるからか、折りたたみタイプになっているのかも。外観に関しては、少しだけ折れ目が目立つ程度でした。リアシートを一部倒してもらえたので、見ていきましょう。シートを倒すと奥行きが広がり、しかもほぼフルフラット。前から見てみると、少しだけシート部で段差があるので、車中泊する場合はマットなどが必要になりそう。ラゲッジの右側を見てみると、アクセサリー3点セットでした。まず、AC 電源の設定があり、コンセントでの差し込み充電できますね。イグニッションをオンにして、運転席右側の AC ボタンを押して使えるようになります。そして、買い物フックとネットフックもついていましたよ。ライトもついてますが、コンセント穴が見えるライトだと嬉しい。最後にバックドアですが、ボタンで開け閉めできるようです。ただ気になったのが、この取っ手です。逆手にしないといけなくて、やや締めづらいです。ではここから、前席を見ていきます。今回展示車両は、合皮がレッドを基調としています。HEV 標準仕様はブラック、オプションでサンドブラウンです。なので、このレッド仕様の外観は、まだ未発売です。PHEV 向けのデザインと思われます。ステアリングホイールの外観はこんな感じ。渋いクラウンのロゴがかっこいいです。よく見ると、パドルシフトもついていますね。ステアリング右側には運転支援系のスイッチがあります。下側にはピアノブラック塗装されたオーディオ系のスイッチがあります。左側はメーター画面操作ボタン系がメインで、こちらも下側がオーディオ系ボタンがついています。最低限ついていないといけないものはついています。
実際に握ってみましたが、親指接触部はドット柄の本革表皮が巻かれています。スポーティスアピールでグリップ力を高めています。ステッチはボルドーですね。そして、ステアリングの後ろには、ドライバーモニターがあります。走行中に寝てしまったり、前を向いていないと、ドライバーに注意喚起するようですね。実際の映像はないですが、日産車では試してみたので、ご興味があれば、こちらの動画もご覧ください。メーターはフル液晶画面でした。現在の画面設定は、スポーツ2ダイヤルで、メーターの速度バーが赤色でかっこいいです。他も見てみます。走行時間3時間で、燃費15キロですね。HEV の WLTC では 21.3 キロですが、実際の実力も気になりますね。右側の絵は PHEV ということで、バッテリー残量を示しているんでしょうか？車両価格およそ600万円にしては、ちょっとチープな気もしました。運転支援系の設定画面です。この略称ですぐ理解するのは難しかったです。私がまだまだ勉強不足なところもありますが、選択している間に、右側にどんな機能なのか説明文が表示されると親切ですね。インパネロアには基本装備の ETC やロック解除用のスイッチとレバーがあります。足回りについては、フットレストにカバーがついていて、アクセルペダルはオルガンタイプでした。ブレーキペダルにちょびひげみたいのがあるけど、これは何なのでしょうか？見間違い？インパネアッパー部を見ていきます。運転席側にはスコーカーがついています。外から見るとグリルはこんな感じです。そして、カラーディスクトップもついています。走行シーンをイメージして、3つの表示モードが選択できます。そして、インパネ中央にもスピーカーがついています。大きさからしてこちらもスコーカーですね。インパネ上面は2段構成で、中央に赤い表示をラインとして入れています。ここまで来ると、カーペットも赤く染めたいですね。ナビの横には、ピアノブラックの部品がついていて、ナビとメーターフードの一体感を表現しています。ナビ画面は 12.3 インチですが、もっと大きく見えてしまいましたよ。というか、このマップ画面見やすいな。インパネですが、一部の人がトントンしていましたね。インパネアッパーの手触り感まで気にしていなかったのですが、皆さんの関心度も高めなのでしょうか？そして、シート仕様ですが、なんと、シートベンチレーションが設定されていました。バキュームタイプで空気を吸い込むことで、体から出てくる熱を吸い取ってくれるので、より早く涼しくなります。エアコンからの送風も少し吸い取るので、車内の空気が効率的に循環しそうです。シートのホコリも舞うことがないので、このシートベンチレーションは装備したいです。エアコンのコントローラーの下のコンソールを見ていきます。このくぼみは、ワイヤレス充電の場所ですね。試しに、iPhone を入れてみました。これで正しく挿入できたのかわからないですが、定位置がどこなのかよくわからなかった。ワイヤレス充電使うなら、私はこのタイプが好きだなぁ。シフトレバーです。スポーティな作りにしては、ちょっとおしゃれ感狙ったデザインでした。おそらくこのシフトノブは妥協していますね。他のクラウンも同じ形状のシフトなので、同じタイプのシフトを使うことで安く作っていると思われます。ただ、ここにドット柄の表皮がついていて、スポーティさは少し表現していました。では、ドリンクホルダーを見てみます。ドリンクホルダーには、転倒防止用の爪が設定されていました。上下貫通タイプで、ドリンクを入れないときは、スマホなども縦に収納できます。近くに充電用のコネクターがあるので、ワイヤレス充電器対応のスマホも充電しやすい作りですね。転倒防止用の爪ですが、格納の仕方が少し奇妙で、胃腸タイプなのですが、真上から飲み物を入れ込んでも格納しないように思いました。実際に飲み物を置いてみたことがある人は、ぜひコメントください。そしてこちらに、PHEV 専用の CHG ボタンがあります。詳細はカタログにまだ記載がないのでわからなかったですが、回生ブレーキで充電するためのボタンだと思います。コンソール収納を見てきます。中には前後稼働できる収納トレイが一つついていました。電源ソケットと C 端子が見えますね。ちなみに、HDMI 端子は、販売店でのオプションで付けられるようです。インナーミラーについては、デジタルタイプでした。バックドアのウィンドウも大きくはないので、このデジタルインナーミラーは重宝します。次にシートですが、本革仕様で、ブラックタイプのシートでした。ヘッドレスト下にはツヤありの加色がついていて、惚れました。かっこいいです。そして、パーフォレーション加工によって、穴の開いたシート表皮が付けられていますが、シートベンチレーションということで吸引もしますね。デザインだけではなく、機能性にも優れているということです。シートの手触り感は、
パーフォレーション加工のところは、ややもちもちしていました。座り心地はかなり良く、シートにお金かけていますね。そして、運転席だけ、シートの一部に、除電スタビライジングプラスシートが付いています。このシート素材は導電性で電気を流すようです。ドライバーの体に溜まった静電気を車体ボディに分散させてくれるということです。これによって、タイヤ周りも静電気が減って、走行中にボディ周りを流れる空気が静電気によって乱れにくくなるようです。実際の効果が気になりますね。そんなことより、この導電性シートなら、冬場のガソリンスタンドで静電気による発火が防げるじゃんと思ったのは私だけ？シートはもちろん電動式でした。ランバーサポートも付いていますね。続いて、リアシートを見ていきますが、フロントシートと基本的には同じです。シートベルトは真っ赤に染まっています。スポーツらしさのある赤みですね。カーペットは十字柄で、硬めでした。やっぱりカーペットも赤色にしたいですね。コンソール後部は充電ケーブルがありますが、どちらも C タイプ。USB ケーブルの方がよく使うのですが、皆さんは USB と C 端子どちらが好みでしょうか？そして、こちらにもコンセントがありました。USB 端子はないですが、コンセントがあるならまあいいか。運転席からも使えそう。しかもよく見たら、3穴タイプだし、縦穴のサイズも若干違うし、縦穴のサイズは標準でした。電圧は 50Hz かもしれないですが、60Hz にも変更できるのかな？どうでもいいですね。すみません。リアのコンソールです。こちらのドリンクホルダーには、爪の設定はありませんでした。ただ、スマホ置き場があるのはいいな。横幅も十分あります。いかがでしたでしょうか？クラウンスポーツは個人的にはかなり好きで、素敵な車だと思いました。特に、PHEV タイプは欲しいです。車両価格が590万円なので、なかなか簡単に手が出しにくいですが、販売台数も限られていて希少性が高いので、惚れましたよ。今後もどんな車なのか調査していきたいと思います。それではまた。